じゃあこれ何ですか。さっきちょっと話したけど甲状腺。甲状腺、甲状腺ってなんでこんな白いんですかね。なんで。ヨードとかですか。お、素晴らしい。そう、ヨードが入ってるから、ヨードが入ってるからこれ白いんだけれども、日本人は白いんだけど外国人はどうなんだろうと。なるほど。例えばうちの、このエムネスで、モンゴルにこの JICA を通じてちょっと支援をしたことがあるんだけれども、そのモンゴルの人たちを撮った CT、胸部の CT 撮ったんですね。送られてくる人みんなこれ真っ黒なんです。なんでですかね。わかめを食べるから。日本人は、日本人は海藻食べるから、はい、そのシービード食べるのは、はい、その日本人なんですね。わかめ、昆布でも何でもいいんです。そう、そのいわゆる海藻類を食べるから日本人はここ真っ白になっていく。逆に外国人は、その海藻を食べる文化があんまりないところ、そういうところはどんどんこの甲状腺が黒くなっていっちゃうんですね。で、何が言いたいかというと、ちょっと前にその原発のことが、10年になるけれど原発のことがあって、であの時にその緊急でそのヨードを摂取するみたいな話が、あったんですよ。もう覚えてない人もいるかもしれないけど。でああいうのって日本人に必要だったのかって言われると、いやこれ分かんない、正確には分かんないんだけれども、こんなにもともとヨードリッチになっているので、その例えば被爆、放射線を持ったヨードをそのテイクするかどうかっていうのはちょっと疑問が残るかなっていう印象なんですね。だってもともと甲状腺にはもうたくさんヨードが詰まってるんで、さらにそこに、新しいヨードが入ってくるんですかと。ヨーロッパの人たちはこのヨードがなかなか入ってないんで、そういう人たちが、新しいヨードを持っちゃうと、入っちゃうと、よりはっきり入っちゃう、見えるという。だって空っぽのそのバケツに水を入れるのか、それとも8割入ってるところに水を入れるのか、どれだけの量が入るか。確かにそうですね。コントラ、なんか変化というかが追いにくいというか、そうですね。でそのいうところに、あるので、日本人はそんなには気にしてなくて、後から考えると良かったんじゃないのかな。でもこれは後出しだし、当時は当然ね、パニックになってた状態でやってたんで、いろいろありましたもんね。そういう考え方もあるんじゃないかなっていうのが後からなって言われたことです。ちなみに甲状腺の下には、下っていうか後ろには何があります？甲状腺後ろですか？そう、後ろ4つちっちゃい丸いものがある。ああ、副甲状腺。甲状腺がある。で副甲状腺はこれ見えますかね？ちょっと僕の目にはどれかが分かんないです。分からんよね。はい、大体見えないことが多いです。あ、そうですか。そう、見えないことが多い。ただ例えば透析をしている人とかだと副甲状腺が大きくなっちゃうことがあって、そういう人たちは見えることになっちゃう。あとは副甲状腺腫の人たちも見ることがある。なるほど。なんでこれ見えないのが普通だなっていうのを覚えていけばいいかなと。でこういう画像を見るときに、やっぱ見えるのが普通なのと見えないのが普通っていうのを、これをやってって覚えるしかないっていうのもあるんだけれども、知っていくとどっちが異常なのかなっていうのは分かりやすくなってくる。なんか長年の勘みたいなのってあるんですか？なんか見てて勘っていうのはやっぱあるんだけれども、それってなんていうか、僕らの頭の中にはなんとなくの正常像っていうのがあって、そのなんとなくの正常像からちょっとずれてると、なんでこうなってるのかなっていうような感じになってます。気になり始めるんです。そう、でその気になった時に原因を見て、でもこういうもんかっていう時もあるし、いやちょっとやっぱ違うよなって、この人ここもここもおかしいから、もしかしたらなんかあるんじゃないのみたいな。難しいですね。でも初心者なんか、確かにね、初心者には最初でもそれがあるから、なんていうかやっぱ科として成立してるわけで、もしこれがね、例えば本読んで、1日で勉強できました、もう私はマスターですってなった時に、果たしてそんな科ってあるのかなっていうのもあって、今ね、いろんな診療科あるけど、例えば血液検査解毒科っていうのはないわけじゃん。ないですね。ないじゃん。つまりそれは科として成立しないっていうのは、難しい、大変だと思うんだけれども、診療科として独立するほどのものではないっていうことを考えると、診療科として独立しているところっていうのはやっぱり時間をかけてやるべきことになっているんだろうなと思います。なるほど。でその中で、さっき言ったその見えないべきものっていうのは、これは副甲状腺見えなくていい、だけど甲状腺は基本的には見えなきゃいけないと。
で放射線の中に石灰化は見えちゃいけないんだけれども、この人はまあない。よかったです。よかったですね。でこういう形で、まあ、まずは首周りを見ていくと。